まだうまく文章にできないかもしれないんですけど、例えばある女性がある男性を好きで、もう一人の女性もその男性を好きで、そういう時にどうしても対立が生まれてしまうと思うんですが、そういったことについてお話しいただけませんか。だから愛情やら怒りやらね、どうしたっても対立な世界でしょ。解決できないんですよ。貪嗔痴は対立の世界なんです。憎しみの争いの、奪い合いの世界でしょう。どちらにはもう答えがないんです。答えっていうのは人間っていうのは放棄することで幸せになるんですよ。手放すこと。手放すことが生きることのなんて言いますかね、決まり基本なんですね。手放すことで生きることが成り立っている。手放すことが正しく、いわゆる法則に従って生きることになるんですね。で、どういうことかというと、我々の場合は手放したくないという気持ちがあって生きているんですね。でも手放せないと生きていられないんです。だからこれはどうしても両立できる立場ではないんです。全く正反対なんです。我々の気持ちと生きることの基本法則。全く逆なんです。だから誰だって生まれてから苦しむ羽になるんですよ。だってありえないことに戦っているんだから。決して実らないことに戦っているんだから。手放したくないと。だから仏教はこのアホな感情を直してください。素直に手放す気になってみてよと。そこに究極の安らぎがあるんだ。何の対立もないんだ。至ってシンプルですよ。で、単細胞で生まれたでしょ。たった単細胞の生命でしたからね。それでその細胞は手放してこないって言ったっても成り立たないでしょ。それは分裂しては分化して分かれて、また死んで新たな細胞、まるっきり違う細胞で生まれているでしょう。3ヶ月とかになってくると、親の一部も何もないんですよ。外から入れたものなんですね。で今の年になるともう、どれほど外から地球から入れた物質でこの体でできているんですかね。でそれからもういろんな知識を学ぶ時でもやっぱりいろんなことを手放していくんですよ。子供は学びてこないんです。で無理やり自分の気持ちを手放してで学ばなくちゃいけない。新しい知識を頭に入れるということも何かを手放すんですよ。では言葉しゃべるでしょ。あれで何か手放すんですかね。言葉しゃべれない場合は自分の感情をそのまま出したいんです。
だから動物は泣くことしかないでしょう。赤ちゃんがギャーッと泣くだけでしょう。自分の毛そのままもう吐き出すと。そこで言葉を覚えるんです。言葉を覚えると気持ちの感じ、制御も同時に覚えなくてはいけないんです。こういうことをそかってはいけませんよ。何か欲しければ赤ちゃんみたいにギャーって泣くんじゃなくて、何々くださいと言いなさいよと。だから母ちゃんメソっていったところでものすごいそのままのわがままいい加減な言葉でしょ。お母ちゃん水いっぱいちょうだいくださいということを言ったところで自分が自分の気持ちを請求しているんですね。わがままを。だからまあ人間なら何か一つぐらいは言語を学ぶでしょう。その言語を学ぶときでもいろんな自分の気持ちを手放せなくちゃいけないんですよ。例えば、より丁寧に、より品格のある、よりものすごい品格のある立派な日本語をしゃべる方々は、ほとんど自我わがまま、自分の気持ちっていうのは置いといているんです。人の気持ちを優先にしているんです。手放さなきゃ何一つも成り立たない。日本の笑い芸人の人々を見てください。一生懸命人を笑わせているでしょ。あれ、自我があって自分の気持ちを表現すると誰も笑ってくれないんです。物の見事になんか自分のことを言ってるような感じにしていますけど、本当はプロだからそうじゃないんです。相手の気持ちを引き立っているんです。自分が女にだらしない人をやっていうふうに舞台でいろいろなことやっていますけど、自分がそうじゃないんです。ただそれはお客さんの見ている人々の気持ちにしてあげて、かき立てているんです。では手放せないことで何が得られるんですかね。金が欲しければ自分の自由と時間と力を手放さなくちゃいけないでしょう。だから人間がなんで今もすでに手放すことによってなんとかうまく生きている。なんとか。そこでこけたりするのはあれに落ちたりするのは手放したくないという気持ちができた時なんです。例えば自分がある仕事をしていて、5、6、7、8年もやっていて、で、そんなに気持ちいいわけでもないし、環境いいわけでもないし、でも一応腕が上がってはいるんです。また別なところでもっと収入のいい仕事があるんです。そちらであんたら能力もあるんだからうちに来てくださいと頼まれてみるんです。そこでその人はどけんと向こうに行くか行かないかっていうことはどこで判断するんですかね。条件揃ってますからね、収入はいいんです。手放すことが問題になってくるんです。ただこちら長い間お世話になっていたんだ。もう慣れていた環境で。こちらの仕事の時間に
合わせて自分の人生の時間もぴったしできているんだ。しかし向こうの仕事に行ったら、仕事する時間がまるっきりかかりますよ。今休んだ時間で仕事をしなくちゃいけない。いろいろ出てくるんですね。それで自分の慣れた生き方手放したくないと思ったら、こちらにいなくちゃいけなくて。それでも金が欲しいと思っちゃうと、また苦しくなっちゃうんです。だからこの手放すかないかなんですね、ポイントは。どうしても手放さなくてはいけないんだから。いい加減いいよって思えばそれだけのことでしょう。そこで人間での愛着で何も得られないんです。いくら子供に愛着があったっても子供は出ていくんだから。で愛着ある分がものすごく苦しくなるだけ。だから自作自演ですよ、この人間の苦しみっていうのは。だから執着するものには一切限りのない苦しみがあるんだと。執着を跡形もなく捨てた人には何の子もないんだよというブッダのことがあるでしょう。だからお釈迦様は人間には無知だと愚か者やと言ってるんですね。なぜ愚か者やと言ってるかというと、生きる法則があるのにいかにこの法則に逆らおうかとするんですね。同時に生きていきたいとも思うんです。これ生きていきたいんだから青酸カリ飲みますよという話でしょ。なんで青酸カリ飲みたがってますか。私は長生きしたいんだからよ。こんな話に成り立たないでしょ。だから執着自体がもともと成り立たないものなんです。ただお釈迦様が目覚めてほしいだけ。この真理に目覚めなさいよ。あなたのものって何もないんだ。あなたの心も体も一つも自分のものじゃないんだと。だから自分ってその概念、妄想、概念、錯覚や。ただ肉体の感覚で、私というだけの話でしょ。感覚というのは触れるものによって生まれるものでしょ。だから空気に触れただけで私が変化しますからね。情けないでしょ。私がいるんだぞっていうのは。ですから、もともと自分というそれさえも成り立てないのに、ただ一時的に出来上がったシステムだけ。あれは私の、あれが私が好きとかね。なんだこれ。だから気楽で問題作らないで悩まないで苦しまないでトラブルを起こさないで対立をしないで完全な安穏できていただければ手放すということがね、let go なんです。さよどうぞ。
これはじわじわと実践してみた方がいいんです。たとえ自分の子供であろうが結婚した相手であろうが、何十年も一緒にしたと言っても自分のものじゃないんです。それぞれの生命に、それぞれの品物に、それぞれの法則で変化するようにと。見放すじゃないんですね。放っておく。私の言葉を放っておく。だからこの肉体に執着する恋の世界でもいつでもそういう手放したくないっていうところで問題が起こる。で、面白いことは手放す、自分のものにしようとすると、俺法則違反だから生命憲法を破ったんだから、もう犯罪者なんですね。だから権力は奪われちゃうんですね。だから何かに執着すると、それがものすごい勢いで逃げていく。全然執着しないと、蝶々が勝手に来て肩に止まるような感じで、止まる可能性もあります。今はその蝶々いませんだけどね、いっぱいいるところに行ってみたら、時々飛んでいっているところで蝶々が来て頭の上に座ったり肩に座ったりもしますよ。取ろうとしないで時々手をでも出していたら来て座るんですね。これ取ろうとするとどうなるんですか。蝶々が信者で残酷なことを起きているでしょ。あるいは逃げてるでしょ。逃げたらもう、すごいという気持ちになるでしょう。逃げられた。蝶々が勝手に手に取ったら座ったら、蝶々は自分の気持ちで出ていくまで楽しめばいいでしょう。あるいはもっと長く止めてほしければ、自分をもうちょっと自分のわがままを抑えて、手を動かさないでずっとしていることでしょ。そこでも自分は何か手放しているんです。自分の自由っていうもの。そうなってくると、ちょっと長い時間蝶々が止まっている。ではどちらが勝ちですかね。鬼に乗って蝶々を追っかけてきて、捕まっても、もうとっくに死んでいるか。美が成り立たないでしょ。楽しみが生まれないでしょ。ですからこの一人一人二人が愛着を持っちゃうと苦しみ、三人が苦しまなくちゃいけないんです。苦しみが3倍になっただけ、問題が3倍になっただけ。人が人の愛着を作っちゃうと、それだけでもかなり問題が起こるでしょう。ですから答えは手放すことです。
それ以上はまあ完璧な答えはありません。いろいろこうやって皆様も頭の中でもこうすればいい、こうすればいいっていろいろあるでしょう。ああいう一つの完璧なものじゃないんです。私の即責的な答え出せます。ただ私がこの人は好きやって言うと脳のからくりでしょ。その人の欠点はもう見えないことにしているだけでしょ。だから母親が自分のことは世界一可愛いというのは自分のことの欠点でそう見えなくなっているんですね。ただそれだけ。脳っていうのはものすごくいい加減で、適当で、昨日のテレビ番組もありましたけどね、もうかなり適当でいい加減で、もういい加減データ取って、データも真面目に通らないし、自分で主張利息。だから我が子はどんな悪いことであっても母親は認めたくない。そんなはずがない。それで知識が正しくうまくいかないでしょ。それが母親の希望ですかね。いい加減で、ろくでもない知識するそうとないでしょ。でも逆効果になっちゃうでしょ。で、同じく愛着っていうものもある人が好きやと思うだけで、その人の、悪いところはまるっきり脳がプロセスにしないことにしている。だから言えるのはたくさんデータ入れてくださいということなんです。即世間的な答え出すならば、あんたその人しか見てないのかいと。また世の中見てくださいよ。世の中いろんな人を見て脳にデータインプットすると、何か結果になるでしょう。それでもアホだったらいくらなんでもやっぱりあの人やと。その人しかいないやというならば、病院に行くしかないんです。そんなに人間にこの人しかいないというふうに言える人間いませんよ。誰でも不完全だからこの合致はめませんよ、誰でも。自分の人格と合致する人格は存在すらしないんです。だからそれは即世間的な立場から見ればそんなもので、だからってそれで答えがないでしょ、結局は。その人はまたいろんな人と付き合ってみたりするって言ってもまたややこしいことでしょうね。正解は手放す術を身にすることなんです。取った方が重いと苦しいと、離した方が楽やと。カバンを持ったら重いでしょ、落としたら楽でしょ、置いたら楽でしょ。それでこのカバンは私にとって何の重さも何もないんだけど、誰かが持っていったとしましょう。それでもし私が悩んだり苦しんだりするならば、今も置いているんだからね。誰か持っていった。それで結構悩むでしょ。どこでその悩みが生まれるんですかね。で心でまた捨ててないでしょ。また取ってるんですね。
物体通して置いておけますけど、キムチでは置いておいてないんですね。ずーっと。だから持っていかれたら管理苦しんじゃいますね。で、私の何かなくなったら、私は至って簡単。そんなものは初めからもなかった。それで終わり。たとえ誰かに持っていかれて見つけたっても受け取りません。返しまったっていりません。はっきり。亡くなったと聞いた時点で捨てるんです。それから誰が持っていったでしょうか、なんであんなことをあの人やるんでしょうかとか、それはないんです。そういうことで、そういう問題にね、正解は手放す、放っておくことなんです。これが損することではなくて、それが得するべきなんです。それが法則にのっとって生きることなんです。法則に従って生きてみることが科学的な生き方なんです。法則に逆らうことじゃないんです、科学とは。はい、以上です。